それでは一人ずつ見ていくことにしよう。日向佐藤の作品をご紹介させていただきたいと思います。こちらフォトンメイデンのパフォーマンスはですね、何層にもなっておりまして、その間に各々の個性が挟まっているんですね。上手だ。そして星があるのでユニバース、うん、そして楽曲によって可愛い楽曲やかっこいい楽曲、カバーによってもカラフルになるというので、何色にでもなれるというコンセプトです。どうです、一番優等生でしょう。キラン、素晴らしい。以上です。選挙みたいじゃん。よくできた。以上です。私が作ったチョコはこちらです。お、うん、かわいい。テーマは宇宙に住む私たちです。住むの宇宙に。ここが、そう、ここがもう宇宙の空間になってます。この星がいっぱい散りばめられてるんですけど、うんうん、でその宇宙に佇む私たちのホームです。これが屋根しかないけどね。地球に住みたいんだけど。テントみたいな。いや、あのこの中に入れるんですよ。でここにいるチョコが私たちで、外じゃん。入れない。銀河の中で。今あのお庭で遊んでるところ。あ、そうで、あの私たちの心は一つだよっていう作品です。なるほど。岩田っぽいな。あ、なるほど。はい、私はですね、皆さんやっぱり今回のコンセプトを思い出してくださいよ。何でしょう。今回はフォトンメイデンのチョコではなく、うん、What are you のチョコ。そのとおり。はい、私は What are you をイメージして、うん、What are you のライブ中に起こっていること。なんとすごい。これはあのチームダンサー、うん、我ら3人、うん、でちょっとマシュマロが足らなかったので、これが詰めちゃったんだけど、ファッタイユを踊ってる時になんか空間がこんな感じになってるよっていうことをイメージしたチョコを作りました。一人だけ銀河みたいな。つむぎさんがマシュマロが足りてなかったんですけど、いいと思う。私はちゃんと覚えていました。本日は What are you をねやるということで、 What are you ですよこれ。What are you? あんた誰? What are you? っていうことで、そういう感じになっております。すごいよ。 What are you? です。これ What? これ What are you? つむぎりさ、はい、いや、出雲さき、はい、これは何色だ。これは虹色。ひどいな。一番クールでスタイリッシュなチョコは、お、前島愛。やったー、ありがとうございます。クールでスタイリッシュだと思ったんだけどね。もしまたカードが、またシャノピーカード登場だ。誰からも選ばれないバッドなチョコを作ったメンバーは、お、カメラに向かって本命にチョコをあげろ。お、もう一人しかいないですよ。せーの、つむぎりさ。満場一致だ。本命チョコをあげるまで、はい、3、2、1。フォトンメイデン出雲咲です。こぼすなよ。受け取ってください、私たちのメロディー。巻き添えにしないで。